2文字しりとりしよう。いいよキスすり水すり水砂なす鈴も過ぎていてよ。もう一回2文字しりとりしよう。いいよまずすばまずすぐ水すぐ水すぎも過ぎていてよ。じゃあ言うね。すぎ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 愛してる君が大大大好きです。暇だなしりとりでもしちゃう。暇だなしりとりでもしちゃう。好きって言わせたい2文字しりとりしよう。いいよキス好き好きキス好き待って好きも好き好きやめてよ。やだね。好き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 